ニューロスクエア脳と心のライブトークへようこそ。理研 CBS センター長の影山良一郎です。皆さんは脳と心について興味を持たれていることと思いますが、脳とは一体どのようなものでしょうか。心臓や肝臓などと同じように体内の臓器であり、その役割や機能は多岐にわたりますね。例えば記憶、計算、決断、体の動きのコントロール、時に迷い、悩み、喜び、幸福だという感情を生む、他者と交わり、与え、与えられ、未来を創造するなど、これらのすべてが私という人間を定義づけているとも言えます。脳はこれらの役割をどのように果たしているのか、それらの機能を司る脳とは一体何なのか、この疑問に我々人間は明確な答えを得ていません。つまり脳の研究は未だ道半ばなのです。ここ理研 CBS に世界各国から集まっている研究者たちも夢半ばにあります。人と心を通わすことのできるロボットを作りたい。なぜ生きているうちの3分の1もの時間を人は眠りに費やすのか。脳の中の1000億個もの神経細胞がキラキラと活動する様をこの目で見て、その意味を理解したい。脳の機能と人間の可能性をさらに高めることはできるか。なぜ寿命があり死があるのか。老化とは何なのか。家族あるいは友人を苦しめた病気をどうやったら根絶することができるのか。研究者たちはそれぞれの思いを原点に、周りの人々から助けられ、導かれ、背中を押され、今ここで脳と心の探求を続けています。このニューロスクエアは、研究者たちが自分の研究と思いを直接お伝えし、皆さんからの率直なメッセージを受け取る場です。シリーズで開催し、ビデオでも発信します。脳と心を持ち寄り、つなぎ、共に思考する場所、ニューロスクエア、始まります。